2020年東京オリンピック重量挙げ 109kg 級に出場する韓国代表のチン・ユンソン選手が壊れた段ボールベッドを公開した。チン・ユンソンは去る27日、SNS を通して1週間だけさらに耐えてくれ、試合まではという文言と共に映像を投稿した。映像には壊れかけた段ボールベッドを触る姿が映し出されている。これを見たネットユーザーらは早く交換した方が、もっと頑丈に作ってほしい、呆れて物が言えないなどの反応を見せた。200kg まで耐えられると伝えられていた段ボールベッドだが、それに対する物議は途絶えていない様子だ。西洋の選手たちも床で寝る練習をしなければなどと不満を漏らし、座ってすぐに崩れたベッドの状況を投稿している。